テンスマイルです。いつも応援ありがとうございます。今回は GR86 運転席ドアに、小さいへこみなんですけども、やっぱり運転席のドアのへこみは気になりますよね。この気になるへこみをいつものデントリペアで裏から押してへこみを出していきます。丁寧に少しずつ押して精密な成形を進めていき、仕上がりましたよ。どうぞ。このへこみがこんな感じになりました。ご依頼ありがとうございました。イエイ。